こんにちは、福山一恵です。今回も奈良の春日大社に楽天トラベルで旅行、50代主婦のブログの続きのお話です。私のおしゃべり聞いてくださいね。3回目です。あなたは有給を利用して一人で旅行に出かけることはありますか？私はカウンセラーの先生にカウンセリングを受けて一人で出かけるという行動ができるようになりました。もちろん家族の理解もいります。今回は前回の続きの淡路島から奈良へ向かう途中のお話と、楽天トラベルを利用して宿泊した AB ホテル奈良のご紹介をします。三宮駅から阪神電車を利用して1時間30分で乗り換えなしで近鉄奈良駅に到着です。またブログの方でも写真も載せています。セント君と鹿がお出迎えしています。改札口を進むとロッカールームがあり、お土産屋さんがずらっと並んでいます。私は利用せず外に出ました。時計を見ると12時30分、周りを見渡すと外人さんで大にぎわいです。どこに行っても日本文化や歴史を、またショッピングを楽しみに注目されているこの日本、日本人であることを誇りに思いたいものですね。所狭しとお土産屋さんが、お食事どころが並んでおります。どこでお昼食べようかな。結構この入り口の方のお店が空いているのでは、穴場かなと階段を上がると2階部分がお店、大和庵、和食とお酒、そうめんセット880円いただきました。乳麺、卵豆腐、おにぎり、春雨の和え物、お漬物付き、乳麺のお汁がちょうどいい。おいしくいただきました。地酒もずらっと並んでおりました。ちなみに私はお酒飲めません。つまらないですね。今回はここまでにします。聞いてくれてありがとうございます。感謝します。またこの続きは明日の朝の8時半をお楽しみに。最後にチャンネル登録もよろしくお願いします。穏やかで思いやりのある観音菩薩のような人になりたい、福山一恵でした。